ジャカワスケヒロでございます。後ろにいらっしゃる方はどうぞ前の方へお近づきくださいませ。私はダンテを日本語に訳したもので、ビビーナコメディアですね。新曲ならば世界の大芸術と言えるかと思いましたが、その夏石萬也氏は私の元学生でありますが、元より授業に出たことはなく、しかも教授に立てつくことをそういう癖がありまして、で平川役新役は大したことはない。ダンテの地獄編第19回に落とされている鳳凰たちよりも、夏石萬也2008年作空飛ぶ鳳凰161俳句の方がずっと面白い。これこそが世界的総合芸術だと言わんばかりの意気込みでございまして、皆様ご本人の前であまり大きな声で言えませんが、ご承知のように夏石理事長には古代妄想の罪がございまして、皆さんちょっと笑いになりますが、実はそれこそが詩人夏石萬也を構成する趣味、詩的味わいなのでございます。で、夏石萬也をそばで見ていますと、たとえ悪口を言われても私の口元に笑みが浮かぶといいますか、おのずと笑いが浮かび、あたりにポエトリーが湧いてくる。そんな温泉だか火山だかのような、内からふつふつと煮えたぎる天性のマグマを持ち合わせた人間というか、まあ、クマと申しますか、天然記念的動物、すなわちポエティカルアニマルであります。で、その笑いは国際的に伝わるので、証拠にこの夏石空飛ぶ鳳凰は英語に訳されフライングポップとなり、イタリア語に訳されてイルパーパーケボーラになって、そういう訳されたものを読んでも驚くべし、笑いが異国にきちんと伝わるわけであります。イタリアの新聞ウニタに書評が出、私は夏石のためにその書評を訳してありました。そうした次第で夏石萬也の国際的な俳句活動を実は私ひそかに高く評価しております。それを承知なものだから、夏石さんは私を本大会の応援弁士に引き出し、ここで無限の対話をやれと言いますが、無限は無理ですから20分でもう十分で、芭蕉や武尊の俳句はいかにして世界の俳句 HAIKU になったか、その歴史を簡略に述べ、その系譜の中に夏石を位置づけることにいたします。では平川夏石掛け合いトークの前座を務めさせていただきます。で、皆さんプリントを1枚お配りしたと思いますが、西洋人で俳句に関心を持った人は小泉八雲のことラカリオ・パンとバジル・ホル・チェンバレンで、パンははじめ昆虫について日本人はどんな感じ方をするかと思って、その材料として俳句を集めたんですね。これは民族学エスノロジーの研究対象として俳句を集めました。で、当初は俳句と和歌の区別もつかなかった。で、パンは明治37年に怪談を1904年に出しますが、中に十六桜というイオの話がありまして、冒頭にローマ字で嘘のような十六桜先に消えるとであります。で、実はこれは正岡子規の俳句なんですね。で、正岡子規が十六桜って読んだんじゃなくて、イザヤ書か読んだんじゃないかと思います。で、藩は四季の門下でもあった行跡大谷正信が自分の学生でもあったので、大谷にその民族学研究の資料として俳句を集めさせた。そうすると彼は
正岡子規の弟子にもありましたから、それでその句が入ったわけです。でその階段に蝶という随筆がありまして、皆様あのプリントお持ちですか？全部配ってます。いや、あの全部配ると意味ないんで、一番いいんですけど、あれはあの中にあの、夏井出版屋を褒めてあるから全部印刷したら違いまあそれはどうでもいいんですが、釣り鐘に泊まりて眠る胡蝶かな武尊ありますね。 Perched upon the temple bells the butterfly sleeps、釣り鐘と胡蝶のコントラストは原句でも訳でも鮮明です。両者の金属の重い質感と、それから胡蝶の軽い質の対象、それから色彩の対象ですね。釣り鐘の浮動とイモビリティと蝶の銅の微妙な兼ね合いの印象的です。武尊は釣り鐘は漢字で書き、胡蝶は胡蝶とひらがなで書きました。今あの新幹線になってしまって、蝶々というのは地王地王と書きますけどテフテフって書くと軽い感じがしますね。昔の書き方はいいものだと思います。で、あの俳句は聴覚にも訴えますが視覚にも訴えるわけです。あの漢字と仮名を混ぜるといかにあの微妙な味わいが出るか、その一例かと思います。でチェンバレンは西洋文化の優越性を頭から信じていた人で、あの西洋ではロバ、ドンキーとかサル、マンキーとかあのガチョウですね、グース、それは滑稽で死の対象にはならない、カエルも対象にならない、そういうことをあの申しました。あの森外のガンね、あの英訳、あのまあ今種類増えてきましたけど、あのギースってしてあるのはあれグースだと滑稽だと思うから作品の中では一番なんですけどね、あのそういう関係じゃないかと思います。で、あのセミの声もね、ただやかましいうるさい、日本へ来た外国人の方はここに何人かいらっしゃいますが、面白いんですね、セミの声がやかましくて不愉快だっていう人は、だいたい三味線も不愉快だっていう人なんですね。で、あのですからチェンバレンもイザベラ・ボワードもあのセミの声を嫌いました。ところがね、ハーンは、ね、セミの声が好きだったんですね。なんでしょうか。生まれたのがギリシャのあのレフカス島なのですから、あそこはセミが鳴いてますね。日本ほどガスに組む鳴き方じゃありませんが、あのやっぱりセミが鳴いてますから、子供の時聞いたものっていうのはそれほど反感を覚えないんでしょうか。それともあの日本の文化に好意的な人で、それでセミの声を良しとしたのかもしれません。で、あの私がいいなと思う英訳の俳句の詩は必ずしも元の日本の俳句がいいからというわけではないんですね。元の句が月並みでも英訳で結構いいのがあります。クスノキも動くようなりセミの声バイザー Even the camphor tree seemed to quake with the clamor of semi。 セミは英国にいませんから、ですからあのイソップの話でね、セミとアリっていうのはイギリスに入るとあれあのキリギリスになっちゃうでしょ、ね、であのそれで警察ね、困ったのはアメリカもになると、ね、ローカスっていうんです。これは聖書で非常にイメージが悪いんで、ですからあの学名のような死刑者も使わずにあの昆虫学の用語になってしまいますからね、死刑者というと。それでハーンはセミにしました。それでアクサル的をつけた、ね、あのセミクロンと間違えるところもあるからね。で、ハーンは最初その日本人が昆虫に対してどういう感触を持っているかと思っていろんな資料を集めた中に俳句が入っていたんですが、ですから和歌や俳句や理言を集めたんですが、そのうちに俳句の価値に気づきます。
日本には虫にまつわる詩の世界がある、素晴らしいと書いてました。で、彼は東京大学の本郷の英文科で授業しましたが、その大発見に触発されて一連の昆虫の詩、で虫とギリシャ詩とか虫とフランス詩、さらには英詩の最も短い形式、なんですか、The shortest form of English poetry ですか、そういう講義もしております。で、チェンバレンは22歳の時に日本に来て、ハーンは39歳ですから、同じ年、1850年前ですけれども、チェンバレンは断然日本語はよくできる。で、ですから、ハーンが俳句の紹介をしたら、自分にも自負心があって学問的に俳句を紹介しようと思った。そして1902年に芭蕉 and the Japanese Poetical Epigram という論文を発表しました。エピグラムというとちょっと妙な感じが皆さんいたしませんか。で、チェンバレンは英語でもってあらゆることは表現できるんだ。だからラッカディオ・ハーンが日本に来て下駄 GETA なんて書くと、そういうものは英語に使うんだっていう、そういう主張立場でありました。で、ハーンは俳句を最初ホックと言って紹介したんですが、英語の中で英語の語彙で世界の文明は全て表現できるという、まあ、東洋の事象も全て表現できる。だから下駄でなくて何て書けばいいかっていう、サンダルにすればいい。しかしサンダルと下駄ってやっぱりちょっと違うんじゃないでしょうかね。それからエピグラムという言葉は、まあ、古典文学についてどういう使用法があれ、今の英語では啓句とかそういう意味になってしまって、オスカー・ワイルドはエピグラムの名手として知られています。I can resist everything except temptation、ね、そういうのがエピグラムなんですね。で、しかしこんな傾向は俳句とは無縁であります。ポエティカルという修飾をつけてもエピグラムの語で俳句を西洋に紹介するのは、まあ、誤解を招くわけで、ハーンはそう感じて東大でエピグラマティックポエムスという講義をわざわざしております。それはいかに俳句は違うものかっていうのを授業で行っているんですね。ハーンの執筆活動とハーンの東大での講義っていうのは非常に相関関係があって面白いです。で、まあ、これはハーンのレクチャーはチェンバレンが俳句をエピグラムとして紹介したことに対する抗議、ハーンのプロテスタントなんですね、その抗議はね、レクチャーはね。で、そのチェンバレンの俳句論を近年紹介した人に羽川透氏が言って、凡調の次の句が上手に訳されていると褒めています。長々と川一筋や一の原、 A single river stretching far across the moorlandWaves in snow、ね、これは芭蕉の夏の原での作で、まぐさを追う人をしおりの夏の原芭蕉、Over the summer moon our guide、 これがしおりなんですね。 One shouldering other for his sports。 で、チェンバレンは西洋文明至上主義者でありまして、なんて言ってるかというと、西洋の詩と日本の俳句という両者の間にある違いは疑いもなく致命的な差異である。日本の作品は孤立して断片的だが、西洋の詩は大きな有機体の一部である。 The difference between the two cases and doubtless it is a vital difference lies in this that the Japanese productionis isolated, fragmented, whereas the European forms part of a grand organic form. で、まあ、テニスの詩が素晴らしい素晴らしいと、そ
そう言ってるわけですね。で、その西洋詩歌が芸術の大建築なら、日本の俳句はバラバラに散らばったレンガで、それも半分欠けたレンガだと、まあ、さんざん俳句をけなしました。で、この説を日本人で繰り返すのが有名な桑原武夫先生でありまして、日本では非常に面白い国でありまして、日本のことをけなすと文化勲章をされてたりする、まあ、そういう国なのであります。それから、まあ、今でもね、日本には外人疎開といいますか、西洋人だけで固まってて、自分たちのアイデンティティを守りたいと、そういう非常に熱烈なグループがありまして、そこではいろいろ講演すると、お礼に必ずチェンバレンの Things Japanese を渡すと、そういうグループもいらっしゃいます。それでね、チェンバレンってのはやっぱり非常によくできるんですが、それでもね、やっぱり俳句に誤訳があるんです。チェンバレンという人は日本に来て夏ね、やっぱりうちの中で靴履いてたんじゃないですか。だからどういうふうになったかっていうと、ヒヤヒヤと壁を踏まえて昼寝から、皆さんも近頃は冷房が効いた部屋で座ってらっしゃいますから、足の裏を壁に当てて、その冷たさ、それの感触の良さね、それが分かってるっていう人は、まあ、ここにお集まりの方は割と年配だからお若いだと思いますが、若い人はもう分かんなくなってんじゃないかと思います。でね、チェンバレンはどういう訳したかというとね、All those siestas with my feetPressed fiercely against the wall. で、皆さんこの語訳分かりますか？なぜヒヤヒヤとフィアスタムリ訳したかお分かりになりますか？チェンバレンはこの句を、芭蕉の庵の土壁は大変脆いものだから、芭蕉はその壁に足を持たせかけて大向けに寝転ぶと、足で壁を突き破らないかとヒヤヒヤしているのである。まあそういう解釈なんですね。どうも恐れるんですが、まあ芭蕉が住んだよりは簡素であったろうと思いますが、足を持たせると壁が突き抜けるほどやわではなかったと思います。でチェンバレンが英国を誇りに思う気持ちの反射として、何かと日本の悪いという傾きがありました。そうするとね、そういうチェンバレンが大好きな日本人っていうのは出てくるものなんですよ。日本のことを悪く言うとね、それがいい、それがインテリの誇りである、大江健三郎ね、そういうのが出てくるわけです。で、しかしね、中国の方は南京出身の趙偉さんの中国語訳は正確であります。そこに引いておきましたが、リアン・リンミン・キャオティ・キャント・シウ・チャオで、そのヒヤヒヤをリアン・リンミンと訳し、で真夏に足の裏を壁に当ててヒヤヒヤの快感を得るのは日中共通の体験であると言っております。でちなみにハーンやチェンバレン、特にハーンの英文を読んで俳句の面白みに気づき、それを中国に紹介したのが周作人であります。魯迅の弟のね、周作人長寿、ね、で日本語から直接じゃなくてね、ラスカリオ・ハンの英文を読んで俳句の魅力に気がついたというところが面白いと思いますね。でそれで中国には乾杯といいますか、乾杯といいますか、それが行われています。それから皆さん忘れてはいけないのは、台湾に日本語で俳句を作る人たちがずっといたってことですね。前世紀の末頃まで、あるいは今世
ステーキを始めるぐらいまでいましたか。一応 NHK にその人たち の俳句を読む旅行の場面が非常に好意的に紹介されたことがありました。で、フランス人の俳句俳句紹介も英訳経由であります。パンやチェンバレンの俳句関係の英文を読んで俳句に関心を関心を示す最初のフランス人はポール・ルイ・クーシューと申しまして、日露戦争の最中に日本に干渉学金で滞在し、生物学者なんですけどね、この人アナトル・フランスでして、で、愛海フランスで博士になりました。日本語はできませんでしたもん。でね、そこに皆さんのお手元に紹介されましたダルスワル・ミュラヌシェル・ショニー・ノベルジ王政博士、ね、これは芭蕉のくたびれてヤドカルクロヤジの花のフランス語訳、これはねジャリーグ・ファティケアラ・ルシェル・ジ・ノベルジアーセル・プレール・ディ・ビリシン、それを応用したものですね。ですから私何ですか、藤の花を控えて、まあ、印象主義の控えて色の図にしたので夕焼けてヤドカルクロや金楽、そうするとインプレッショニストの絵画的な俳句になるんじゃないでしょうか。そしたら夕焼けてなんて日本語にないなんて言われましたけどね。で1906年に愛海と大衆全体を文芸誌レッスルに出しました。そうするとね、これが第一次世界大戦の最中にジュリアン・フォカンス戦争百景サン・ビジオン・ドゥ・ゲールという俳句を残酷ですか、あるいはおそらく野戦病院だろうと思います。そこで作ってそれがグラヌル・ビュー1916年5月号に出ました。季語はありませんけどね、それはちょっと迫力のある俳句です。ここに先ほどあと研究者の金子光子様がいらっしゃってましたけど、ここにいらっしゃいますか。 あそこにね、はい、金子さんはこれで博士論文を書きになりました。で、そのね、フランス語お分かりにならない方もいらっしゃるかと思いますが、いくつもの小包人が扇形に彼の周りに飛び散った、彼の肉がパールティパケアネバタイオトドリサシェルアジャイ、これは迫力ありますね。で、砲撃を食らって爆死した瞬間を捉えているわけです。そのリアリズムが注目を引き、新フランス評論ラ・ヌベル・レビュー・フランセーズが戦後の1920年に俳句特集をしました。ポーラーとかね、そういう人たちが。で、英語世界でエズラ・パウグが俳句に注目したことはよく知られてるんで、それはちょっと略させていただきます。で、日本の俳句を西洋に伝えた最大の功労者はレジナルド・ブライスだろうと思います。私はブライス先生から英語を習った人間なんです。で、このブライスさんと山梨勝野市学習委員長の2人が昭和21年の元旦の昭和天皇の詔書を出す裏で働いた、そのこと私実は山梨勝野市、私の親戚なものですから、2人をたまたま知ってるものですから、平和の海と戦いの海の海という本でブライスについてかなり詳しく書きました。で、それでね、この間ルイドマンがブライスは鈴木大拙に非常に傾倒したので、禅の影響を過度に強調しているというのは批判は当たっていると私は思いますね。で、それから今度は日本人には自明でも
西洋人には必ずも通じない俳句を紹介いたします。で、俳句の文化的背景に神道がありますね。西暦の最初のところにやはり神義というのがありまして、で、元日が明太というのはそれは日本で1月1日めでたいと思いますけど、韓国行っても中国大陸でも台湾でも1月1日とはそんなにめでたくないですね。それは春節を祝うから、ね、それは西洋行きますとね、クリスマスがお祭りですから、まあ、大晦日の夜にそばにいる美人にキスしてもいいことになってますけれども、1月1日ってなんとなく退屈なんですね。森生まれもそれに気がついてそのこと書いてます。で、そうしますとね、日本人はそこに書きましたが、元日や一景の天使富士の山、内藤明節、内藤明節って言ったら正岡子規より20歳くらい年上ですけど、そのお弟子さんです。で、まあ、フライスは元日にはおせち料理をいただき、琴や琵琶で耳を覚まします。いや、目は何、目の喜びは何かというと、今から富士山を眺めること、ね。まあ、グラウス先生のうちは大磯にあって、あそこから日本神実はよく見えると思います。で、私はやはり初の日の出に柏手を打つ。遠くの富士山が雪をいただいて嬉しく美しい、ありがたい、まあ、念頭に命が温まる、まあ、連綿と続く天皇に民族の永遠を感じる気持ち、これが神道の国柄かと思いますが、しかしね、英語でね、 The first day of the year One line of emperor Mount Fuji、 これ何だい、これ英訳にしても何とも面白くない、素敵でないという人がたくさん外国人にいらっしゃいますし、それ脳内白人化した若い日本人にも結構いるんじゃないかと思います。で、じゃあね、次はフランス俳諧で、これは日本人でも分かるようなフランス語の俳句をちょっと作ってみました。パラジパラディジアパリジア五七五は強くです。日本語で読むと、ね、で、パラジュって言ったら居候とか寄生虫って意味でありまして、パラディジアクはパラダイスのような、ね、パリジアはおがかりと思います。で、このフランス語は奨学金が当に切れて禁書制であった平川助秀が1959年正月パリのトノン病院の宿直室に居候として転がり込んだ。それで生活できるようになったんですね。もうあんまり長くフランスにいたから学生の宿寮にいる権利がなくなってしまった、ね、そうしたら、ね、病院の宿直室に泊まり込む機会を得た。めでたい。だからパラジア居候と書いてパラディジア天国になりました。ね、その頃日本は室内暖房なくてね、東京で冬零下1度になったことがありますけど、そのトロン病院の宿直室ではね、石炭で温めてたのかもしれませんが、セントラルヒーティングかもしれませんが、窓開けてんですよ、部屋暖かくして。無駄な話だなと思ったんですけど、まあ、そういうところで食事もうまくてね、で、それで、これを日本語に訳させるとね、その人の俳句に対する感じすぎが分かりますね。こういう平川助彦をけなそうと思ってね、寄生虫っていうふうに訳す人いますけど、私は天国に宿直するやパリの春っていう日本語です。こんなのいかがです？キムは新種の男だから春であります。で、このフランス語の特色は何かというと、パーの繰り返しですね、遠いんですね。それからそれだけじゃなくて、その次に死の音も繰り返されている。で、それからこんなの死じゃないよっていう人もいるんですね。で、それは死状を感じる人
人には死があるんです。死を感じない人には死はないんです、ね、よろしいでしょうか。でだからこの言葉がめでたい、このフランス語がめでたいかめでたくないかっていうのは、それを日本語に訳させてみるとわかるんですね。で五七五というのは氷山の水面上の一角で、理解が期待されるのはその水面下の10分の9ですか、その部分です、ね、それを互いに分かっているかどうかですね。でまあ、これは沈黙の共犯者といえる日本人かと思いますが、まあ、コンプリシーズ・オブ・サイレンスですね。要するにお互いに分かっている、だからちょっと言われるとピンと分かる、そういう関係ね。で相手が同じ言語文化共同体に属しているから、自分がちょっと言えば理解してもらえるというのは、これ甘えの行動であります。俳句は甘えの行動、非常に密接に関係する文化だと思いますね。でそうしますとね、ファン・チェンバレン、クーシュ・ブライスあたりまでは、誰がどういう影響を受けてどういうふうに世界へ向けて俳句が出ていったか、それが分かりますが、それからの地はね、どのような経路で伝播したか、もう追跡は困難であります。昔はウィンブルドンでテニスをして、テニスはイギリスのものだと思ってたけど、今や外国の選手が、まあ、バレーは活躍してますが、で日本でも相撲はもうモンゴルのものですね。で徘徊だってそのうちモンゴルのものになるかもしれない、ね、柔道でオランダ人のヘイシングが1964年のオリンピックで勝ったとき、日本人はすっかり驚きましたけど、しかしグローバル化するということは、もはやどこが本家本元と言えないのではないかと思います。で初めに短い死刑の俳句はなぜ外国に伝わるか、氷山はその一角だけが水上に出ているが9分の8は水中にある。似た境遇で育つと一つ口に出すだけで、後の句は察しがつくと、後の蜂は察しがつくと、均質的なホモジェニアスな文化で暮らす人々の間では共感されることが多い。しかし春は眠い、まあこれ熱帯地方とか、あるいは南半球と違うのかもしれませんが、まあ、北半球では春は眠い、春眠暁を覚えるというのは、これ豊富の国で共通で、ですからそれと同じことを4月甘い眠り、アプリーレドルチェドルミーレといえば、イタリア語のわからない皆様もわかりますね。アプリーレといえばこれ4月だし、ドルチェといえばドルチェビーなんでね、それからお母さんもドルチェでね、ドルミーレで、そうすると4月は甘い眠り、それはダヌンチョで、これが夏目漱石になると、長き日やあくび移して別れる、ね、今私の話退屈であくびしてらっしゃる方がいらっしゃいましたが、松山で挙手と別れて熊本へ赴任する時の漱石の句ですが、西洋の詩歌にはどうも あくびあまり出てこないんじゃないですか。やっぱりあくびって失礼だっていう感じがあるんだろうと思います。しかしね、あくびってのはこれ伝染するわけで、ね、一人あくびすると済むのか、でそこにいかにも春のひながの気分が出ていて、その俳句には新しい発見もあるかと思います。で、まあ、だいぶ長く話しましたから、あ、大変だ、時間をしっかりやっちゃうみたいなちょっと困りましたね。で最後に諸悪法王に言ってます。昔学生だったこの夏石本名乾正幸は、全身がイノシシのような風貌で、声もイノシシのごとくどもったんですね。どもるとね、日本語で早口で話そうとすると、名詞だけはパッパッパッと出てくるんですね。余計な助詞が落ちるんです。で、
テネオ派が抜けるわけですね。ということは夏井氏は本質的なことだけが口の先からこう飛び出してくる。しかしこれが俳句なんじゃないですか。だけど夏井氏万也ってこう非日本語的な斜めを挙げましたけど、空中をめぐる風車に格闘を挑むがごとき、およそ俳人らしからぬ風ですが、しかし夏井氏は私の書庫では漱石に並ぶ存在であります。夏井氏が一番だというのではありません。愛用順で並べますと夏目の前に夏井氏ということであります。空飛ぶ鳳凰、時々天使へウィンクスなどというお笑いが混ぜてあります。The flying fox winks sometimes to angels。 英訳もすごく分かりやすいですね。笑いが伝わりますね。で、flying fox visible only to children and a giraffe。 children とジラフの取り合わせもいいですね。篠の目や富士より高く飛ぶ方法。 Daybreak the fox flies higher than mountains。いいですね。生き健康としていてね。空飛ぶ鳳凰、まばゆき今日の初日の出。この句もよくありますが、実はこれは夏井氏ではなくて、私が夏井氏からこの句詞を頂戴したんで、礼状に書いた年賀状の句であります。それではこれで終わりさせていただきます。という、ご要望ですので。